マリア。哀れんな。放っておけばその娘は死ぬぞ。ミスター坂口、試合をさせてくれ。相手なんて誰でもいいんだ。相手が誰だろうと私は勇敢に立派に戦ってみせ。私はね、彼のことをよく知りたい。じっくりと見たいだけなんだよ。ムエタイでもタフネスと言われた君の肉体を買いに来たんだ。彼の全てがわかるように君はフルラウンド立っていてくれればいい。私にリング上でサンドバッグになれというのか。君に考える時間を与えようとは思ってない。この瞬間に決めたまえ。可愛い娘が死ぬか、君が死ぬか、どちらを選ぶね。マリア、寝てなくていいの？心配してくれてありがとう、チャナ。もう大丈夫。そっか。試合、もう終わったかな？え？お父さん、初めてのタイトルマッチだって張り切ってた。チャンピオンになって帰ってくるって。ねえ、チャナ。ん？チャンピオンの一郎宮田は強いの？チャナの知ってる人なんでしょ？一郎は強いよ、すごく。今でも僕の憧れの人だ。あれほどのカウンターを打つボクサーは見たことがないよ。あ、ごめんマリア、あの、ベルトも何もいらない。無事に帰ってきてくれればいい。元気になった私とまた遊んでほしい。